ああ,あ,あやばあ。マジでごめん、ね、寝ちゃってたごめんああギュってう嬉しいけど俺が上にいたら重くないだしいればほんと俺最悪じゃん いいよくないってだって足の付け根とかさ腰とか痛いだろもう幸せなのかよギュー俺も幸せだけどやっぱ俺がずっと上乗ってんのは悪いから一旦体勢整えよう ね、あうん <laughs> そういうこと言わないのちゃんと休養するから <laughs> しかも俺変なチョコになってっから今動いたら多分抜けちゃうよ <laughs> 怒んなよこればっかりはしょうがねえじゃんか。 動くや。大丈夫。 きゅう…ふぅ…寒くないうん、水はうん、わかった欲しくなったら言って <laughs> 俺さどっくらい寝てた ?10 分ああほっとごめん10分もお前のことほったらかしにしてたわけでしょでかお前は起きてたの幸せに浸ってたんがいやもう。<laughs> お くっそ可愛いじゃんかやうん <laughs> でもほんとごめん俺ら週末しか会えないじゃんしかも会えない週もあるわけでさだからって言ったらなんか下品だけどやっぱ求めすぎちゃうんだよな 一週間ぶりだしとかまた一週間開いちゃうなとか考えると愛し合える今とことん愛したいなって思っちゃうん,んでつい限界までさ何回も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 ,何回も んでお前の上で気を失って寝ちゃうのは最低だけどさ <laughs>。もうかっこ悪いわけ。お前は疲れてない俺がこんなに欲しがっちゃうの本当は嫌だとか思ってないうん、<laughs> <laughs> 大丈夫ってさ。本当 んとは痛いいかあんのにななっって思って思もうめんどくさいなーとかほんとじゃあさもっともっとしようって言ったら <laughs> <もう><笑><笑>いいよじゃねえんだよ。無理の時は無理って言っていいからね。 してないかもだけどお前さ声枯れてんの気づいてないうんなんかもういつもよりハスキーで色っぽくなってる <laughs> 本当は疲れてんなろうーんとかホンと頑固だなうーん だいに、いつも付き合ってくれてありがとうやっぱ俺、お前じゃなきゃダメだなうん、もうなんかさ見た目も中身も俺好みと真ん中だしいざ付き合って深いところまで愛し合ったらその相性までバッチリだったとか最高でしかないよなうん <laughs> この唇は24時間吸い付いていたいくらい柔らかくて気持ちいいし耳はもう敏感すぎてちょっと責めただけでもお前とろけちゃうから俺もどんどん嬉しくなっちゃうしここは指でツンってしただけで電気走っちゃうくらい震えるし <laughs> もちろんここは見ても触ってもいい匂いだし。 味も俺のこと興奮させる俺で満たしたいし満たされたいマジで可愛くていておしいよお前しかもう無理だなっていつも思わされる <laughs> お前もありがとう <laughs> ああそうだ さ初めてした時にお前が言ったことを覚えてる <laughs> や,やっぱ初めてだからさ終わった後もうか回しようって言えなくて俺クールダウンするのにシャワー浴びに行こうとしたじゃんねえそうだよ忘れた忘れたんかいそ <laughs> したらね お前の方から抱きついてきて行かないでっていやそれだけならかわいいじゃん、まあ、離れたくないのかなまだ一緒にいたいのかなって思うじゃんそしたらねお前が「もっかいする」って <laughs> いや覚えてないのええで え、マジっすか <laughs> って <laughs> 我慢しなくていいっすかって <laughs> 俺その時にさいろんなリミッター外れてその後限界まで欲しがった <laughs> そういうめちゃくちゃエッチなところも大好きもう最高にすぎ完璧すぎでも無理はさせちゃいけないなってよくないなって、まあ、そう思ってるから 俺が欲しがっても無理して自分の限界を超えないでほしいうん、うんちゃんと無理な時は言ってんなことで嫌いになったりしないしなんて、まあ、かっこいいこと言ってるけど限界超えて気に失って先に寝たのどこのどいつだよって話だろ <laughs> <laughs> 俺の方が全然弱い弱ないよな出すだけで <laughs> うんこんな俺でも嫌いになんないでねうんよかった俺も好きだようん大好き お前と体が溶け合って一緒になっちゃいたいくらいまわれないつもお前の中で溶けちゃってるけどね <laughs> また溶かしてくれる今からいいの俺なさっき寝たから結構元気ふ 復活してるよだから今日はおばあ様でっていうのもありどうねえ <laughs> うん壊しちゃったらごめんうん。<laughs> ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくね。いつもコメントありがとう。俺の最大の励みになってます。ラブ。プ。<laughs>